荒木さん、今日はいよいよテスト3連覇がかかってますが、意気込みどうでしょう。そんなです。本気出していきますか、今年も。いや、いけるとこも頑張ります。期待してます。昨日も取ったよ岩名さん。はい、今日いよいよテストですが、優勝候補荒木さんとのバトルが予想されるんですが、どうでしょう。頑張ります。期待してますよ。いや、あの時も自粛明け一発目だったもんね。そうだね。あれ一番最後に少しだから3の時に少しこれだから一番誰よりも良かったのかな。やばいじゃん。荒川でしてたまず、いや、それはない。能力高いから荒木翔。荒木翔だ。荒木翔だな。荒木翔だ。ヨーヨーテストです。ラップでヨーヨー。でもラップで始めるヨーヨー。でも俺マウゼまるで蝶々。でも俺の気分は上々。はい。ありがとうございます。4.2 国教官のウェイリントン。スピードコントロールして集中。 4.4 ライン。取っとくよ。9.3
俺にかけてるやついなかったの？絶対ないっす。え、いないの？かけてよ。大穴？大穴。大穴すげえでしょ。きついね、はい、優勝の泉沢さんです。いや一番最初に緊張しちゃう。よく走れてました。頑張りましたね。開幕に間に合うように、はい、頑張りましょう。先輩には負けられない。そこの気持ちだけでも同部屋も同部屋みたい。フライングしてるからダメだし。え、フライングして真面目だからちょっとストップしてます。11時からご飯食べれます。11時半から11時に謝りました。だいぶですか。でも俺5割しか出してないけど、5割で8割強っ点だから強っ。16位です。16位大嘘つきっすよ。強がりっすよ。ネキさん、はい、同率優勝おめでとうございます。いや、ちょっと多分負けてましたね。最後ちょっと気持ちで翔くんと岩名に競り勝ちたかったんですけど、あと一歩及ばず悔しいっす。でもこの体力を生かしてリーグ戦にぶつけていきましょう、はい、ちょっとまたここからもう一個上げて頑張っていきたいと思います。お疲れ様でした。お疲れ様でした。岩名さん、同率優勝おめでとうございます。ありがとうございます。今の感想いかがですか。きついですね。きついですか。キャンプインで全然走れないと思ったんで、まあ良かったと思います。絶対王者の荒木さんに負けなかったですが。ああ。こっちの方がすごいです。高橋さん、高橋さんの方がすごい、はい、走れてた。走れてました。めちゃくちゃ走れてた。めちゃくちゃ走れてました。荒木さんに負けなくてよかったね。いや、あの人すごいっすよ。すごい、あの人が隣にいたんで頑張りました。最後一緒にいたから隣で。じゃあこの先のキャンプも体力さらに上げて頑張っていきましょう。頑張りましょう。はい、お疲れ様でした。じゃあ絶対王者の荒木さん、お疲れ様でした。お疲れ様です。荒木さん、お疲れ様です。きつかったですね。今日1位でしたが、うん、まあここが特徴なんで負けられないです。やっぱ体力が売りという荒木さんだけに。体力自慢だけだ、はい、体力で勝負します。はい、以上っす。現場からは以上。誰だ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 。荒木さん、同率優勝でしたが3連覇おめでとうございます。はい、いや、はい。3連覇の今の気持ちは。いや、あんま、あれですね、やっぱ、タカの応援がなかったんで。あータカの応援だったらもうちょっと行きましょう。これは30歳に応援させない。自分のことで必死だ。あんなきつい姿みたいな、きついわ。いつも逆でしたよね。いや、でも先に洗ってたらペースは多分、もっと死ぬの早く。矢崎さん、今年も体力は健在ということでよろしいでしょうか。頑張ります。頑張りましょう。単独優勝したかったですか。やっぱ別にいいじゃないですか。お疲れ様です。はい、お疲れ様でした。無理でした。
甘えてます、ね、甘えてました。甘えてたね、最後。やっぱ今ずいないとダメっすね。あー、やっぱりそうだな。今ずいないとやっぱね。あいつが隣にいたらね。第二グループトップの秀丸くんです。きつかった、きつかった、やばい。まあでも憂鬱だった。これが終わったんで、もうあとは楽しみだ。楽しんじゃう、サッカー。知ってます、ヒデ君って一番多い勝さんずっと走ってたりしてます。そう、あっち見て余裕なかった。勝さんが一番走ってたから。一番走ってたね。最後アキラさん走ってるのも倒れた時に見たんで。一番ストイックだった、あの人。リクさん、ヨーヨーテストついに終わりましたね。いや、今の気持ちをヨーヨーテストでイン踏んでください。任せてください。いや、言われやったぜ、終わったぜ、ヨーヨーで頑張った俺にあげるぜ、勝利の象徴。でも俺、女神の象徴。でもあげる気分なら上々。お疲れ様です。